今から霊気を送ります。ゆっくりと深く深呼吸をしてください。あなたにとって一番リラックスできる姿勢をおとりください。ゆったりと座られてもよいし、横になられてもよいです。そのまま寝てしまっても大丈夫です。自然音と身を委ねてください。
それではゆっくりと目を開けて戻ってきてください。